こんにちは。今回はですね、FX、トレードで、テクニカルが、機能するとき、しないときの違いって一体何なのかと、それをですね、見極めるための3つのポイントについて解説していきます。でですね、そのテクニカル分析っていう、のが、あるわけですけども、そこで、いろんなそのチャートパターンがあったり、同窓化しの形があったりするんですけど、そういうのが めちゃくちゃ機能する、場面と、その全然機能しない場面っていうのがあるんですよね。で、その違いっていうのは何なのかっていうのがね、今回のテーマなんですけども、そもそもね、それを、理解するためには、なんでテクニカルパターンが出るのかっていうことを、押さえておくことがすごい大事なんですよ。で、テクニカルパターンっていうのはなぜ出るかというと、もう本当これは簡単で、その大衆心理の動き、っていうのがその、現象化するというか、パターン化、形になる、なったものが、テクニカルパターンですよね。だからこういうパターンになった時は反転しますよっていうのは、反転しやすいですよっていうのは、そういう大衆心理の状態がイコールそういう形になりますよっていうことを表しているわけですね。っていうことは、その形そのもの自体ももちろん大事なんですよ。なんですけど、じゃあその形が出たからといって、じゃあそうなるのかっていうと、いや、そもそもそれがちゃんと、大衆心理のその揺れ動き、に基づいて作られた形であるならば機能するっていうことなんですよ。でも単純にただそれがなんとなくできたパターンであるならば、その背景に、その大きな、流れを作り出すエネルギーがないわけじゃないですか。その大衆心理という感情エネルギーがなかったら、その、フォロースルーっていうのは生まれない。よってそのテクニカルは、機能しないということになるわけですよね。じゃあ何が言えるかっていうと、テクニカルが機能する場面っていうのは、そもそも大衆心理がもう強烈に動くような場面だったりとか、大きな資金が動く場面だったりとか、あとはみんながすごい意識する場面ですよね。そういうポイントに来た時に、テクニカルっていうのはがテクニカルのサインが出たらめちゃくちゃ機能するっていうことなんですよ。そういう時のテクニカルトレードっていうのは、めちゃくちゃ効く。だから、よくその教科書通りのトレードって通用しませんよって、聞いたことあると思うんですよね。で、確かにそういう側面はある。例えばダウ理論とかって、あんな綺麗な形で毎回出ないじゃないですか。あとはヘッド&ショルダーとか、ダブルトップとかダブルボトムっていうのも毎回あんな風に綺麗に出るわけではないし、あとは何でしょうね、移動平均線のクロスとかボリンジャーバンドとかいろいろありますけど、その教科書通りにそんな綺麗にはまらないよと、理想と現実って違うよって、確かにそれはあるんだけど、でも本当に効く場面っていうのはめっちゃ綺麗に出るんですよ。で、それはやっぱり大衆心理が分かりやすく色濃く出るからですよね。でも普段ってその大衆心理って薄まってるじゃないですか。どうでもいいところってそんなに動かないですよね。でもそれが極まるところ、極端に触れるところ、極端に寄るところ、っていうのは、それが強く、形として現れますよ。で、そこの裏にはその後の流れを作る、大きなエネルギーがありますよっていうので、テクニカルは効くということになってきます。じゃあ次にですね、それが分かったら、じゃあそれはどういう場面かっていうことですよね。どういう場面で、大衆心理は動くのか、大きな資金が動くのかというと、それは基本的にね、3つあるんですよ、ポイントが。で、1つ目が、なんて書いたかな。1つ目が、まず底、大底と天井のトレンド転換局面ですね。大底、天井でトレンドが転換していく場面、長期の、長期のとも言えるし、それまでの流れが大きく切り替わるような場面ですよね。そういう時はテクニカルがもうバッチリハマります、っていうのと、次が節目、節目ですね、とか、その強いサポートレジスタンスがあるところ、そういうところで出るテクニカルはかなり効きますね。で、3つ目が、相関逆相関が機能している場面ですね。リスクオンの商品とリスクオフの商品が、関連して動いているとき、そこで何かしらのテクニカルサインが出た場合は効くという、この3つのポイントを、ちょっと実際の事例を見ながら解説をしていきたいと思います。これがね、頭に入ったら、そのどういう
どのテクニカルに乗っかっていったらいいのかっていうのはもっと、うん、パッと見た時に分かるようになっていくはずですね。でやっぱりその全部にテクニカルサインとは言っても全部に乗ってったら、うん、やっぱトータルでは勝てないんですよ。だってそれやったら自動売買でいけることになってしまうじゃないですか。自動売買でその形が出るためにエントリーして勝てるんだったら、もうたくさんの人がもっと勝ってるはずなんですよね。でもそうじゃなくて、それが機能するときとしないときがあるっていうのが AI では判別がすごい難しいんですよ、うん。なのでそこはやっぱ人間の感覚感性、その大衆心理の動きっていうのをちゃんと客観的に見れる、そして自分の感情の動きすらもその大衆心理と重ね合わせてシグナルにすることができる、まあ、これ AI にやっぱ無理ですよね、うん、やっぱ人間しかできないところなので、なので人間はそれをちゃんと選別することができるということですよね。でまずね、そこと天井のトレンド転換なんですけども、さっき言った3つの場面ですよね。天井、そこと節目、サポートレジスタンスっていうのと、あと相関逆相関っていうのはそれぞれ単体で機能するときもあれば重なり合うときもあります。例えばですね、これなんかそうですね、これポンドドルなんですけど、それまでずっとこう下げてましたね。ずっと下の流れがぐっとこれ4時間足ですよ、続いていて、ではどこまで下げるんだってなったらギャップアップして埋めて下ヒゲをつけた。でここを起点に今アップトレンドになってますね、一時的に。まあ4時間でのアップトレンドなんで、これを例えば日足とかで見たら、まだ全然冷やしてアップトレンドではないんですよ。だから一時的に上昇してるっていう感じですけど、それでも直近見たらまあまあ戻してますよね。で冷やして下ヒゲをつけて大きく戻してる。だこの下ヒゲっていうテクニカルサインがちゃんと機能してるっていうのと、ちゃんとダブルボトムっていうのが作られてる、っていうことですね。まあもうちょい短い時間足で見たら多分ヘッド&ショルダーとかもあるはずです。逆ヘッド&ショルダーですね。まあちょっと分かりにくいかな。こうでこうからの、まあちょっとこっちが浅いですけどね、こうちょっと切り上がってるヘッド&ショルダー、逆ヘッド&ショルダーってちょっと浅いけど、まあとも言えるし、ここの直近の、レジスタンス、強いレジスタンスを上に抜けて一回叩かれたけど抜けた、うん、でまた押し目でサポートされてまた、これ強いですよね。ここの2波3波3波っていうのは取れるはずっていうふうに、すごいテクニカルが機能してるじゃないですか。サポートレジスタンスも機能してる、ヒゲも機能してる、トレンド転換のサインも機能してる、うん、じゃあなんでそれが機能してるかっていうと、やっぱり一つ言えるのはこの 1.20 のこの節目がかなり効いてますよね。ここを抜けないか抜けるかで大きく流れが変わるポイントなんですよ、やっぱこういう節目っていうのは、うん、1.20 っていうのはすごい、まあ誰もが意識する節目じゃないですか。そこで下ヒゲをつけたっていうことは、あ、これはやばいな、これ一気に逆回転になるなってみんな思うんですよね。そこで投げが一気に発生するんですよ。バーッとみんなショートポジションを巻き戻し始める。そしてそこで新規でロングで押しかけていく人もいる、ロスカットする人もいる。一気にいろんなエネルギーが動いてバーンと上に跳ねるわけですよね。だから背景に莫大なエネルギーが渦巻いてるということで、それに乗っかってテクニカルがちゃんと機能しているということですね。まあ、これはサポレジと節目両方が重なった、根拠が重なったテクニカルサインの機能する場面だなというふうに思います。で多分ね、探したらこういうところが、まあ、いっぱいあるはずなんですよね。例えばドル円もあるはずなんですよ。例えばこれ直近だったらこれ 108.50 近辺タッチして下に叩き落とされた。でこれ60番してもうちょい、4時間とかで見たらもうちょい分かりやすいと思うんですけど、まあ今ちょっとトレンド転換的な動きになってますよね。でここどこまで調整が入るかによりますけど、こういった 108.50 とか、うん、まあ、あと108とかっていうこの大きな節目の近辺で、例えばここも止まってるのは 107.50 とかじゃないですか、節目ですよね。こういう場面でここもヘッド&ショルダー機能してますよね。まあトレンド逆張りからのトレンドフォローはちょっとね、シグナルまではいってないですね。ヒゲが、うん、
ここがもうちょいこういって上に一回跳ねて下行ってくれたら最高なんですけどね、ちょっと上に跳ねがなかったですね。ただヘッド&ショルダーはこう機能してますよね、うん、っていうふうにこういうところでテクニカルサインが出てる、でまあ上には強いレジスタンスが控えてると、うん、まあ、なったら、ここのテクニカルサインは非常に信憑性が高いということが言えるわけですよね。で、まあ、ここの下髭、転換の起点になった下髭も105ですよね、節目ですよね。だいたいこういう節目っていうのは、うん、転換の起点になっていきます。そしてテクニカルが機能する非常に重要なポイントになります。このふうにね、その節目とサポートレジスタンス、その非常にはっきりと分かるサポートレジスタンスです。なんか細々としたら、なんか例えばこうこうとか、なんかこうとかこうとか、こういうとこを気にし始めるとキリがないんですけど、もっと対極のサポートレジスタンスっていうのを見ていくっていうことですね。でそこに近づいてきた時に価格がどう反応するか、どういうテクニカルのパターンが形成されるかっていうのを見ていくっていうことがすごい、まあ、経験値が上がるチャートの見方だと思います、うん、で最後にその相関逆相関が機能している時のテクニカルサインですね。これはどういうのかっていうと、例えばリスクオン商品とリスクオフ商品の関係性ですよね。じゃあ、うん、はい、これは S&P500 ですけど、一回下げた後トリプルボトムつけて上に上がっていった。で、まあ、最高値で一回弾かれてますけど、まあ強いですよね。非常に強いです。で、リスクオンになってるってことは、安全資産っていうのは逆に売られるっていうのがセオリーじゃないですか。じゃあ安全資産の代表っていうのは金ですよね。で金って直近結構ずっと上がってきてるんですよね、強く。2019年の6月ぐらいから、かなり強い上昇をしてきてると、3ヶ月ぐらいですね。ただアメリカ市場が、まあ、またリスクオンの流れになってきてるので、金は売られやすくなるはずなんですよ、うん、ってことは、じゃあ売られやすくなるタイミングでそういうテクニカルサインが出たら、それは取りに行ってもいいじゃないですか、一回、うん、非常に信憑性高いですよね。その相関逆相関の場面が機能する場面でのテクニカルが出たら、それはめっちゃ機能する確率が高いわけですね。で今実際じゃあどういう形になっているかっていうと、ここからこれ冷やしですけど横ばいになっていったら、逆張りからのトレンドフォローが多分狙えるような形になっていくかもしれないですね、ここから。まあ、もうちょっとボリバンが収縮していって、でこうでこうでこうですねっていう動きも想定できるし、もしくはヘッド&ショルダーですねをここでこう作ってこう揉んでこうっていうのも想定できると、なので、まあ、当然そのアメリカ市場、ここから S&P500 が上抜けていくのかっていうのも一つの重要なポイントです。ここでまた止められて落ちてくるようでは、うん、ちょっとその逆相関があんま機能しない可能性あるんで、ただここ上にぶち抜いてきたらですね、アメリカ市場ぶち抜いてきたら、まあ、金一旦まあ売られるのがセオリーなんで、そこでのテクニカルパターンをちゃんと見ておく、うん、4時間とか冷やしのですね、そこで転換パターンが出たら素直にそれに乗ってみると、うん、いうふうに、見ていくということですね。この3つですね、天井と底、長期の流れが切り替わるポイントと、いうのと節目、だったりめちゃくちゃ強いサポートレジスタンス、そして相関逆相関の関係性、うん、そういうポイントでテクニカルサインが出たら、それはもう勝負に行くということになります、はい。こんな風にね、そのテクニカルのパターンが形成されるその裏側には一体何があるのかっていうのをこう常に、まあ、考えておくというか、うん、それを意識しておくと、トレードはもっともっと上達していくんじゃないかなと思います。はい、ということで、この動画がですね役に立ったという場合はチャンネル登録と、いいねの方と高評価をしてもらえたら、嬉しいです。であとチャンネル登録するとベルマークっていうのが出てくるので、それをオンにしてもらえると、最新の、動画の通知がすぐに届きます。で、まあ、どっかこの画面の上の方からですね、あのメルマガの方を登録できるので、メルマガではですね逆張りからのトレンドフォローの、解説動画ですね、戦略の解説動画、細かいエントリーポイントタイミングまで全部いろいろとメルマガで書いてるので、ぜひそちらも合わせて、読んでみてください。ということで今回は以上です。ありがとうございました。